人形のような男。アメリカ、ニューヨーク、そして大学に進学することになったジャスティンに思わぬ金が舞い込む。行ってきます。ジャスティン、ちょっと待って。ん？どうしたの？これパパから。何これ？あなたのために毎年少しずつ貯金していたの。大学に行ったら渡そうと思って。それは4,000ドル、およそ40万円という大金だった。そのことを知った父は、せっかくのお金のほとんどを使っただと？お前は何をしたか分かってんのか？と激怒されたが、理想の花を手に入れたことで。ところが父親は、はい、この親不孝者がもう帰ってこなくていい。